ゼロで乾杯。超天気。はい、本日のニューアイテム、フィールドアのエアベッドです。まあちょっとね、これ使ってみたくてこの膜貼ったんだけども、めんどくせえ多分二度とやんねえな。いや、かなり寝心地がいいんじゃないかなと思って、安かったんで買ってみたんですけども。まあ一回ね、うちで不良品じゃないか、試しに空気を入れてきたんですけども、家の中での寝心地はね、そこそこ良かったです。じゃあちょっと今から膨らましていきたいと思います。よいしょ。あ、ここだ。ここだな。よいしょ。なんでこんなの。よいしょ。
かなりいいかなりいいけど、毎回これやると思うとどうかな。残り設営していきますか。はい、どうも、衛星キャンパー秀樹です。設営が終わりました。こんな感じかな。はい。焚き火スペースと、いつものごとくテーブルとラックを置いて、クッカールを置いて、で、さっき膨らませたエアベッド、用ごとのシェラフ、ね場所が余ってしゃあない4人用テントなんか建てるとね、これのスペースを一人で使うというのはもう手間かかって場所はスカスカでまあたまには広げないと思ってやったけども、でっかすぎるなやっぱり。なんかね、普段やっぱりこうちまちまっと手の届く範囲でやってるだけにあって、なんか間延びしたサイトになっちゃったんですよね。まあ今日はこれでやっていきましょう。はい、設営もありまして、時間が11時半ということなので、お昼にしたいと思います。今日は赤いきつねうどんと、中華そば勝本監修チャーシューおにぎり卵黄ソース入り、こちらにしたいと思います。よいしょ。よいしょ。はい。5分間待つのだぞ。5分間経ちました。で見たぞ。残してもしょうがないんだけどね。じゃあ赤いきつねいただきます。チャーシューおにぎり、うまうま。赤いきつねとチャーシューおにぎり完食いたしました。ごちそうさまでした。じゃあちょっとね、今回、厚おろしのエアベッドの寝心地を試したいと思うので、ちょっとお昼寝いたします。
はい、だらだらと過ごしてましたら、3時も回っておりました。ちょっとおやつにしたいと思います。本日のおやつ、うちカフェと一匹のコラボ、いちごロールケーキ、こちらにしたいと思います。じゃあ、いちごロールケーキいただきます。あ、下の方にいちごソースが入ってる。うまっ。はい、いちごロールケーキ完食いたしました。ごちそうさまでした。ちょっとまだね、今3時50分なんですが、まだまだ日も高いので、だらだらと過ごしたいと思います。はい、日も暮れてきましたので、お食事にしたいと思います。はい、今日は和牛ステーキ、ももランプ肉ですね。はい、今日はちゃんと牛脂もらってきましたよ。きますよ。はい、色。はい、じゃあステーキいただきます。うまっ。ではドライゼロで乾杯。うん、うめ。あさり炊き込みご飯、はい、完成です。よいしょ。
こちょっと焦げたかな。ちょっと焦げた。いける。散らして。いただきます。うん、うまっ。はい、あさりの炊き込みご飯完食いたしました。ごちそうさまでした。いや、結構食いましたね。あとは焚き火眺めてゆるゆるとやっていきたいと思います。いただきます。はい、はい、おはようございます。エセキャンパー秀樹です。ただいまね、6時50分。ただいまの気温が 5.2 度。で、昨夜はね、明け方2時16分、マイナス 1.1 度まで落ちましたね。幕内でね、最高が 20.9 度だから、21度のね、気温差っていうのはかなりきついですね。幕もね、結構霜降りて、今、タープの方はなんか、雨じゃないけど、霜の溶けた水がひたひたと滴ってるような状態です。びっしょびしょだ。
今回ね、初めて導入したエアーベッドですけども、寝心地は良かったんですけどね、空気の層があるからあったかいな、かなと思ったら全然そうじゃないですね。膨らましたね、空気がね、中で冷えて、めっちゃ底冷えするんですよ。モザンビークのマットも持ってきたんだけど、敷いてなかったんでね、いや、最初はね、良かったんですよ。寝始めは。今回ストーブも何も持ってきてなかったんで、寝始めの頃はね、4度ぐらいだかな、多分。で、まあ、普通に寝たわけですよ。うん。夜中にね、この背中っていうか下からの冷えがこう上がってきちゃって、寒くて目覚めちゃって、いや、きついなと思って、まあ、毛布下に引いたりね、で、脱いでた、アウター1枚着て、シェラフ潜り込んだりして、なんとか寝ましたけど、うん。やっぱ、底冷え舐めたらあかんですな。まあ日中の温度が高いんでね、着てるものもちょっと真冬よりは少し軽めにしたんで、まあそれもあるんでしょうけども、いやこの時期の朝の冷えはきついんで皆さん気をつけましょう。さて、今回ね、ニューアイテム、ダイソーで売ってるキャンピングトースター、こちらを使ってトーストを作って朝食としたいと思います。まあトーストだけだとね味気ないんで、こちらのチーズ入りバーガー、こちらも焼いて食べたいと思います。なんかいい感じに焼けましたね。じゃあトーストいただきます。うん。はい、朝食完食いたしました。ごちそうさまでした。さあ、撤収しますか。